エルヴィなんだリアナ。ン、なんとか彼女を救えないかしら。そうじゃな。よし、彼女だけを捕らえよう。彼女のそうね、無駄な血を。私を捕らえる寝言。あんたらみたいな理想論者を見ている。何？教えてやるよ。私の国はしかも軍事力に物を言わせるレーガルドだが、最終的には有無を言わせぬ軍事。その時私は悟ったよ。結局おしゃべりは俺に耐えられるか。やるな。